こんばんは。こんばんは。イエーイ。みんな今日もお疲れ。こんばんは。みゆまるです。今日はみんなとおしゃべりするために配信を始めました。やっほー。あめちゃんください。あげる。ありがとう、みんな来てくれて。やっほー。めっちゃさ、袖さ、今日これさっき冬物引っ張り出してきたんだけどさ、来たはいいけどさ、これ今布団ベッドの上にいるのね。だからさ、なんか猫の毛がすごくて、ごまかした。ごまかせてないや、めっちゃ毛丸毛許して。猫の毛丸毛。ちょうどアミちゃんの TikTok 見てた。だって、あ、普通いいんです、今日普通いいんだよ、今日撮影だったんだ。そうなんですよ。ちょっと TikTok 見る。倉島の何載せたんだろう、なんかいろいろ撮ったんよ。クルチーね、倉島アミ、あったあった、あ、本当だ。これなんだ、何踊ったんだっけ。せーの、じゃんじゃじゃらじゃんじゃんじゃじゃん。あ、本当だ、すごい上がってる。おお、倉島の TikTok 載ってます。私、こんばんは。すごい、固定コメ使ってくれてありがとう。明日も押しますって。みんな押してね、たくさん押してください。やっぱハーフツインが一番いいよね。やっぱハーフツインが好きですね。なんか今日の撮影でね、まあ、たくさん衣装着たんだけど、あの大富豪の素材撮影だったのよ。大富豪のカードで、この髪型したってことはだよ、これから私のこの髪型のカードが出てくるかもしれないからね。で、まあ、どんな衣装着てるかは、あ、楽しみにしててほしいんだけど、いや多分いい感じなんで、お楽しみに。で、大富豪といえばだよ、あのロックボックス、みんな私のカード出ましたか。私してなくて、自分の UR 悲しいから、昨日ブログに思いを綴った悲しかった、出なかったの。もうね、2時ぐらい、2時直前まで粘ったんだけど、でもね、ちょこちょこできる時とできない時があったから、100個くらい開けたのかな。でも多分ファンの人、多分300個近く開けてる人とかもいたからさ、出なかった。100回じゃダメですね、200開けて出なかった。やっぱそれあるよね。だってさ、もう出現率のパーセンテージがさ、びっくりするほど低いじゃん。でもね、ゲットしてる人もいるから、バッチリゲットしたわってほら言ってるもん。出なかった、言われるだけなの。そう、今回はロックボックスで自分のカード、 CM 撮影の時のカードが登場してたから欲しかったんだけど、無理でした。そう、大富豪ふ、くじに変わっちゃったね。くじも私も集めてます。欲しかった。なんか前回のロックボックスも私ゲットできなくて、欲しかったんご。なんでゲットできんの、いつも。くしゃみでそう、くしゃみ出ない、出そうで出ないよね。出る。シャン。はあ。すっきり。すっきりした。寒くない？寒くない？てか寒いっていうか、多分猫の毛が痒くて。目も鼻もかゆい今。
でも充血してる今。やばい。なんかコンタクトを変えたんですよ最近。黒目でかいでしょ。今まで 14. 何ミリだ、 14.2 か3使ってたのを 14.5 のやつを初めて買ってみた。そしたらこっちの方が良かったから。でもなんか色が入っちゃってるからグレーみたい。でもほんと茶色なんだよこれ。茶色なんだけど私がつけると目が黒すぎてグレーに見えるから、なんかもっと黒いのが欲しい。しかも今日ね出演時にメイクさんに褒められたのが、まつげが綺麗に上がってるって。どう？上がってる？よくない？そうなんや。めっちゃ色がね出ちゃってるから、そんな色がないやつが欲しい。ギャルみたい。でもギャルって可愛いよね。可愛いよね。コンタクトでだいぶ印象変わる。でちょっと今日テロップに書いてあるんだけど、1じゃないよなお便りみんな送ってねって。明日収録だから、ここだけの話、明日収録なんで送ってください。明日の3時までか。みんな送ってちょうね。送ってくれたかな。私のツイッターから飛べる。ツイッターとインスタのストーリーのハイライトの一人ラジオって書いてあるところから飛べるので、時間なさすぎて直筆のやつ送りそびれた。今送れば絶対明日の収録には間に合わなくてもその次のやつには間に合うと思うよ。あ、みつきさんがツイッター上げてますか。見なくちゃ。私ツイッター定期的に開かなきゃね、ちゃんと。みつきちさんね。あ、ほんとだ。めっちゃ私の写真出てるじゃん。あ、おかりと思ってる。私写真写り悪いんよ。こんばんは、こんばんは。そう、前回送ってもう送ったよっていう人もたくさん送ってくれたりとかすると採用率が上がります。あと、いろいろ送ってください。待ってるよ。あ、間違えた。ツイートしよう。せーの、はい。リツイートできてるのかな。OK。ありがとう、教えてくれて。生電話すると漏れなく年齢聞かれる。そう、それね、年齢問題なんだけど、年齢聞くと、みんなの実況がね、実況ツイートを見てると、っていうこういう絵文字で、ここに汗が書いてあるっていう絵文字がみんなすごい、それが大量発生しちゃうから、みんな気まずいんだと思ったから、年齢は聞かんとくわって思ってる。まあどこに住んでるとか、あとおしめん誰とかかな。あ、それそれそれ、コメント欄に今あるっていうのの、この汗が書いてあるやつね。それそれそれが大量発生してたんで、まあやめようと思います。年齢聞くの汗汗汗汗ふんふ似てない、こういう顔。はじめまして、はじめまして。この間トーク会で言わされたからもう平気だって。言わせてごめん、言わせてごめん。
やなんか最近多いのが、何年かぶりに SKE をまた推し始めて、でそれでみおちゃんを推そうって思ってるんですよっていう人がいて、何年かぶりって思って、え何年前から応援してるのって言ったら、なんか結構前から応援してくれてる人とかいて、でなんかいくつって聞いたりする。ちょっと年齢は私は知ってでも言わないことにしようって思った。永遠の18歳です。それでいいじゃん。お便りもそれでいいじゃん。明日も押します。ありがとう。推しメンは今の推しメンは聞くけど、前の推しメンとかは聞いてないです。じゃあ私のコーナーはただ私への愛を聞くコーナーだから、そうだから別に前の推しとかは聞かないです。まあ今の推しが私とは限らないですから。だって初回の放送誰推しですかって聞いたら「なーやんです」って言ってたもんそういうこともあります。おっ、私のラジオきっかけかな。イカゲームハマりました。あまりにも衝撃的で驚きながら見てますって。仲は一緒だね。そうイカゲームについてこの前語ったんよ。そうなの、イカゲーム面白いよね。あれ私も好きで見てます。一日で見た。誰をしか知って電話してるの？うん、知ってる、知ってるよ、てるけど、でもそのナヤン推しの人は過去にもラジオで電話したことがあって、最近何してんだろうと思ったから電話かけてみた。流行ってるよね。そうイカゲームね、ネットフリックスだよ。メール悩んで結局やめちゃうだって。ダメよ、やめちゃダメ、読みたいから。てか普通になんか嬉しいなって思ったのは、そのさ、メールってまあ普通にお便りなんだけど、でもなんかすごい私からしたらファンレターだなと思って、なんかファンレターをすごく大量にもらえるみたいな、そういう気分だった。嬉しかった。だからそう、前回もらったやつもほぼめっちゃ取ってある。そう、採用できそうなやつばっかだったから一応取ってはいるけど、またね送ってもらえたら、まあ、何採用するかはちょっとね見てから決めるんだけど、待ってます。今日から押します。ありがとう、押してください、よろしく。いや30分なんてあっという間だよね。びっくりするぐらいあっという間。前回の2回目の放送はあの車の中で聞いた、車で聞きました。感想のメールも送らなきゃ。そうね、感想のメールとかはね普通に純粋に嬉しいし、普通オタですね、普通オタとかも紹介するんで。いやいいな、何かに書いたんだけど、そのメール丸々メールかな、メールに書いたんだけど、やっぱ何かレギュラーを持つのって強いなって思ったんよ。こうやって定期的に私の声が届く、ファンの方に届けられる番組っていうのがあるだけで、なんかこんなにも幸せなんだってすごい感じてて、今すごいねファンの方が楽しみにしてくれてるから嬉しいんだ。レギュラーってやっぱすごいよね。あの SKE のサイトもさ、開いたらレギュラー番組持ってるメンバーって絶対出てくるじゃん、すぐ上になんかスクロールシュッシュってできるように。あのいいよねって思った。頑張る。
そう、あのね、やっぱ週一で何かなんかこれ絶対あるっていうのが決まってたらすごいですね。しかも公共の電波ですからね、すごすぎるね。てか次はね、何を語ろうかなって今考えてんだ。何個か語りたいものはあるんだけど、まあ、アニメだったりとか、そうそう、私が気になってるものっていうコーナーもあるんだけど、なんかこれを紹介してみんなは喜んでくれるのかなとか思うけど、まあ何を語ってても楽しく聞いてください楽しく聞いてもらえるように頑張るね。ゼロポジのお札は自前ですか？あれは違います。私のお金じゃないです。スタッフさんにお借りしました。借りたよ。自分の企画とか通るの？あのね、あれは私が考えたコーナーは1、2個かな。恋愛妄想、妄想恋愛相談室と、あとこのアニメが良いと、あ違う、3つだね。あと生電話の、あの生電話企画の私への愛をただただかかっ、あの語ってもらうっていうやつです。電話で。いやみんなすごいよね。私がさ一人でさラジオ番組30分喋り続けれてるっていうことすごくない？すごくないか。そう、多分今まで私のことを応援してくれてた人ならみゆちゃんって、あそんな喋れたんだ多分思うと思うんですよ。思わんかった？そうなの。なんか自分自身でも、あ私って別になんか喋れるんやと思って、最初に頃に比べるとそのラジオ局に通うのも緊張しなくなった。最初は兄じゃないようで、兄じゃないよの収録で初めて東海ラジオに行ったんだけど、もう緊張しすぎて、あの のちゃんと最初、一番最初一緒で、同期のののちゃんね、ののちゃんと一緒にあのめっちゃ兄じゃないよの練習した、裏で初めてすぎて、えそんなに喋れないよって10分間のラジオで悩んでたのに、今は30分ラジオを一人でやってます。何これ、みやまるのアバターゲットしました、野村みやって書いてあるじゃん。すごい、何これ、すげえ。あ魔女の帽子ありがとう。そうでもあの1じゃないよもうなかなかボロが出てまして、あの念願のあの1じゃないよって言いたかったのに念願の2じゃないよって言っちゃってたりとか、結構やらかしてるそう、人間の成長ってすごいですね。だからまだまだあれなんですよ、可能性は無限大というわけで頑張ります。頑張る。楽しみだな明日の収録。え、みんなオカリナ聞きたいですか？オカリナ、オカリナ聞きたいなら今日の夜めちゃめちゃ練習するけど。オカリナか、でもなんかそんなにたくさん覚えれるかな。全8回およそね。聞きたいの？なんで聞きたいんだみんな。まあでもすごいみんな面白いって言ってくれたもんな。初回放送でオカリナが結構ね受けたので、まあまあまあまた吹けたらいいですね。
面白い面白すぎ。1回目の放送でいきなり2曲披露してんの。あ、くそ、あの時1曲にすればよかった。そうしたらさね、もう1曲取っとけばよかった。くー、もうね、自信満々だったから2曲続けて披露しちゃったよね、私あ、面白い。まあ聞いてください、毎週日曜23時です。お、だるまだ、ありがとう。え、嬉しい。今日ミオマルのクロノイズムのスウェット着て出社してます。だっていや、あれが着れる季節来ましたね。私も今度着よう。そう、クロノイズムさんとねコラボさせてもらった時のやつですね。あれやっと着れるね。あのトーク会でもみんな着てた、嬉しかった。なんかツイッターで、あの女優さんかながね、私のそのコラボのやつを着てなんか写真撮って載せてた、見た。そうで、みんながなんかリプしてて、あ、平和な世界だなって思った。あったかい、暖房効いてんだ今日。今ポカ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 してる。ここまであるからさ、結構ハイネックが首まであったかい。来てください、ぜひ。あれもう売ってないのかな。私も好きなんだ、自分で作っといてなんだけど、すごい自信作、とっても自信作。なんか一気に寒くなったな。またコラボ期待してる。だってなんかわかる、あのね、私結構そうやってデザインとかするの好きなんですよね。あ、そう、甘えたい T シャツも着てくれてる人いる、嬉しかった。家にあるスウェット白と黒どっちが少ないですか。スウェットは圧倒的に白がないかな。え、白はマジで、スウェットはゼロレベル、もう黒ばっか。あのね、あのルーちゃん家に行ったんよ最近で、ルーちゃん家のルーちゃんのお洋服があるじゃないですか。でそのルーちゃんのお洋服を見てたら真っ白なの、もう見事にほぼ白みたいな。でいざ自分の家に帰ってきて私のクローゼット見たんよ、真っ黒なんかすごいなと思った。みゆまるちゃんってこんなところまですごい正反対なんだろうと思って私のクローゼットって黒いんだなって思った。黒と赤となんかキラキラしか、え、雪降るのかな12月って。いいな、カーニバル、ね、みんなの当落が気になってます。私は柚子ぽ生誕めっちゃ当たってる人いるね今、この見てる人の中で。ワイもおるで、1じゃないよ、出てる、出るの。だって出てます、絶賛出演中です。この前2回目の放送が終わったんで、明日収録するんで1じゃないよのお便り明日の3時までによかったら送ってください。待ってるね。やばいよね、1年早すぎてびっくりしてる。あと何ヶ月だ？1、2、
2ヶ月3ヶ月か、3ヶ月ちょいくらいで誕生日。お、間に合った。遠くまで、遅くまで、やばい漢字読めない。遅くまで残業した日にいつもショールームやってくれるから嬉しい、だって。ありがとう、お疲れ様。すごいね、遅くまで残業する、偉いです。すごい、で、私のショールームを見てくれてる、幸せかよ、ありがとう。今年は2ヶ月と10日。今年はね、私の誕生日は2月1日だから、無理、計算むずい。早いですね、早いですね。今もう18で、次は19です。19歳。でも18歳の1年はマジで濃い気がするよ。初選抜と日本武道館とね、いろいろやばくない、やばくない。めっちゃ今ブスだった。めっちゃブスだった、つらいね。びっくりだわ、ただただびっくり。なんか2020年と2021年の記憶が結構ごっちゃなんだよ。いいえ、可愛すぎです、ありがとう、ありがとう。マジでいろいろあった2021年、めっちゃ濃かった気がするんだけど、カミフレのファーストミニアルバム発売とかね、やっぱ初選抜が大きかったんだろうな。でも嬉しい、なんかずっとね、高校生のうちに選抜に入りたい入りたいって言い続けて、まあ結局入れなかったけど、でも高校卒業して2ヶ月ぐらいで入れたんですよ。すごい、なんか嬉しい、嬉しい。いろいろありました、てか出会いが多かった気がする、すごくいろんな人と、ファンの人かな、特にファンの人が、なんて言うんだろう、私のことを気にかけてくれる人っていうのが増えた気がして嬉しいんですよ。気にかけてくれるというかは、なんだろう、今までは眼中にもなかったんだけど、カミフレだったりとか、その S チーム S としての活動とか、そういうのいろんなきっかけをもとに、私のことをなんか少しでもなんか知ってくれたりとか、ちょっとでも応援しようって思ってくれる人が増えた気がする、嬉しい。で、何よりすごいなって思うのは、私のことを研究生とか、ほんと選抜じゃないくて、なんかまだまだ若手だった時から応援してくれてる人が、まだ5年経った今でもまだいる、一緒にいてくれてるっていうのが、自分の中ではマジで嬉しい。そういう人たちが集まって私を応援してくれてるおかげで入るなんですよ、選抜は。そうなんです、
けどちょっとまだまだね頑張るんで、いなくなってもらっちゃ困るんですよ。今このショールーム見てる、まあ見てない人もいると思うけど、応援してる人の中でゲリラだし。そう、あの、ね、みんなにはいてもらわなきゃ困るんで、よろしくお願いします。あのそこんとこよろしくお願いします。マジでありがとう、マジでありがとう。頑張るね、これからもアイドル頑張るわ。野村美代スタイルで頑張るわただただ真面目に続ける、以上。優しい、昔からのファンの人のおかげで美代ちゃんと出会いましたって。本当にすごいじゃん、嬉しいね。でもやっぱそのさ、人と人とのなんか輪って大事だなってすごい思ってて、本当にね、少しでも私のことをしてくれる人が増えたらいいなと思って、日々頑張るしかないなって思ってる。あ、そうだ、私ね、あ、ちょっとめっちゃ話変わるけどごめんなさい。あの、通販失敗したかもしれなくて、でちょっとみんなに聞きたいんですけど、あ、待って、めっちゃこの携帯ダメだな。ですね、相談事を聞いてくださいあと私、あの前回の10月16、17のトーク会来てくれた人は、なんかさ、なんでさその話題が一番湧くわけ、私は真剣に悩んでるんだよ真剣に悩んでるのにね。なんか今回は通販じゃないの、あのね、16、17のトーク会あって、その SKE の会場がここにあるとしたら、あのこっちにゾンビランドサガのフランシュシュね、フランシュシュのライブで、こっちにあのラブライブのシャロンのライブがあったので、もうサンドイッチされてたんよ SKE は、2日間ね。で私はあのフランシュシュのライブに絶対に行ってやるって思ってた。ラジオでも言ったよね、ラジオでも、もう本当に初めて SKE 人生で初めて NG を取ってまで行きたいと新見さんに相談したぐらい行きたいって言ってたライブだったのでまあ結局行けないよね、トーク会だもん、トーク会だから行けないじゃん。で諦めてあのアーカイブ見ようって思ったわけさ。生配信もあったけど、その日は、まあ、せっかくファンの方もあの貴重な時間を割いて私に会いたいと思って会いに来てくれるから、もうその時間はもう本当にファンの方と楽しい時間を過ごしたいし、精一杯頑張ろうと思って、で私はもう集中しようと思って配信は見なかったんですよ。でね、でアーカイブ見ようと思ったんよ。で今日やっとなんか落ち着いて見れる時間ができたから見ようって思って買ったもん。で買ったはいいんだけど、なんかなぜかもうね、お金払ったの、1万円ぐらい払ったんだけど、その URL をあの なんていうの見方が分かんなくて、なんか未だに見れてなくて、多分私がそのなんていうの、ネットが苦手すぎて見方間違えてんだけど、なんか見方が分かんないの。払ったんだけど、払ったから見れるは絶対に見れると思うの。どうやって見ればいいの？あの E プラスで買ったんだけど、 E プラスで何買ったんだっけ、16日の6時からのライブのなんか受付中ってなったやつを買ったの。メールが来るの？払ったメールが来るんですか？メール消しちゃったかな？で、それが、これ？これかな？私、見方が分かんなくてね。なんか今回は、あの、
失敗はしてない。色は認めない。だからどうやって見ればいいの、 E プラスってっていうお悩み相談。 URL 付きのメール、え、もう配信期間終わってる？え、なんかさ違うんよ、あのね買ったんだよ。でも、え、配信期間終わってるのにまだはい、あの購入できるんですか？私今日買っちゃった。え、そうだよね、なんかさ E プラスじゃないよね、ミクチャだよね。そう、ミクチャもなんかインストールしたんよ。一旦 URL 飛んでみて。だってそう、アーカイブが見たくて。え、アーカイブだったらアーカイブってやつを買わないとダメですか？あの投資券ってやつ買ったの、特典映像付き投資チケットを買ったよ。16、17、買ってる。で、本当にフランシュシュの、あのごめんなさい、置いてってる人がいるかもしれないけど、ちょっと心配すぎてどうしたらいいのと思ってて。でミクチャをこっちの携帯には入れてるけど、こっちには入れてないから、とりあえずミクチャ入れるわ。あ、アンドロイドじゃない、私ミクチャブラウザ版でいいのかな、これか、ミクチャ入れるわ。見れるかな、私見たくてさ。投資券は24日までらしい。え、なら見れるよね。見れないのに売ってるなんてことないよね。それはマジで信じてる。もういいよ、全然なんかもう見れなくても、そのフランシュシュのためになるなら1万円いいよ、払うけど、ちょっと見たい。だって私見たかったんだもん、ずっと見たくて見たくて見たくて、で特会頑張ってやっと今日落ち着いたぐらいだったの。見えるかな。で、あ、そうそうそう、これ買ったんよ。買って購入したビューイングチケットっていうところまで来たの。会員登録までしたんだよ、みくちゃん。でこれ押すじゃん。公演スタートは10月16日土曜日5時からです。公演時間までしばらくお待ちください、再読み込みみたいな、準備中ってなってて見れない。発見コードって何？メール読みます、ちゃんと。ちょっとメール読んで、ちゃんとメール読みなさいよっていうコメント来たから、わかった、私は今からメール読むよ。でもなんか声には出さない。購入したチケットがマイページに反映されていることを必ずご確認ください。私はこれをテレビで見たいの。私さ、取扱説明書読まない主義なんよ。読まなくて、読まずに突き進むタイプの人間なんですけど、だから失敗するんだよね。え、このさ、チケット付きよアカウント ID って何？自分の ID か。これ関係ない？関係ないよね。え、これさ、買ったもの合ってるかな？特典映像付き投資チケットって別に買ってもよかったやつ。でも今回に関しては取扱説明書じゃないよ、これ。どうやってやればいいの？取扱説明書じゃない、これ。ただただみくちゃんのインストール URL とそのチケット付き用アカウント ID しかない。アプリインストールした。アプリの上の方の公式番組から見れる。わかった、公式番組だと。これか、あった。
れね、公式番組。17日の公演が有料配信って言って、なんか鍵マークついて見れるんだけど、やばい、リトルパラッポ見れる、かわいいよね、やばいよね、やばいよねって話だよね、うん、嬉しい、本当に嬉しい、やった、ありがとう、教えてくれてみんな、ありがとう、はー、嬉しい、嬉しい、はー、嬉しいよ、本当に嬉しい、ありがとう、教えてくれて、一番円払ってよかった、見るわ、この後、ちょっと本当に無理、嬉しい、フランシュシュに画面越しで会います。でしかも私、聞いてくださいよ、あのですね、その特会の時に隣にフランシュシュ様がもういらっしゃったじゃないですか、もう会いたくて、もう会いたくてしょうがなかったの、2日間、もうなんか楽屋でずっとなんか喋ってたのよ、独り言を、会いたいな、会いたいな、かわいいみたいな、ツイッターのハッシュタグを追ってたんですよ、フランシュシュのね、ゾベラサガライブって、でも見るたびに、あ、なんか瀬戸りとか流れてくるんですよ、はあ、みたいな、あ、なんでこんなに近くにいるのに、なんで私はこれ見れないんだろうってずっとブツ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 、あの8期の隣で喋ってたんよ。そしたらなんかスタッフさんがいて、そのスタッフさんがね、そのゾンビランドサガのやつも仕切ってたのかな、わかんないけど、ちょっと関わってるみたいな人で、でなんとそのスタッフさんがですね、ゾンビランドサガのそのフランシュシュのライブに、スタッフさんいるじゃん、そのスタッフさんがなんか出入りとかを自由にできるように持つパスがあるんだけど、それをスタッフさんがくれたんですよ、私が悲しんでたらくれました。そう、あのフランシュシュもエイベックスなんですよ、嬉しくて、もうなんかそれをもらった後マジで頑張れた、可愛いよ、なんか今回のそのライブの美女がめっちゃ可愛くて、私的にいっちゃん可愛いなと思ったの夕霧さんで、夕霧さんのこの腰に手を当ててマイク持ってこうやってやってるポーズがめっちゃ可愛いの、もうそれをもらったの、もうほんと嬉しくて、嬉しかった、だからもうほんとにメンバーでよかったって思った、嬉しかった、だから私スタッフになったんだよ、スタッフになれた、スタッフになれました、私やったー、嬉しい、もうなんか本当にね、本当に嬉しいんですよ、伝わるこの気持ち、もうね、好きすぎて泣きそうになるぐらい好きなんですよ、もう今日もね、リベンジ聞いて帰ってきた、いつかショールームはカラオケ機能がついてるけど48と46の歌しか歌えないのね、だからインスタライブか何かでコロナが収束したら
カラオケ配信したいんですよ。でアニソン歌いまくりたいの私は。そうアニソンを歌ってる姿をみんなに見せたいんですよ。ラジオで流すアニソン大体歌えるから私。クラリスのアイロニーとかこの前流したんだけど、もう好きすぎてめっちゃ歌うから私。アイロニーの独り言っていう曲もよくて、独り言だよめっちゃいい。馬ぴょい伝説いいじゃん、あれいいよね、盛り上がるよね。君と夢はかけるよ、ちょあんまり歌いすぎると消えちゃうかもしれないから気をつける。はあ、私の好きな曲紹介するわ。ゾンビランドサガフランシュシュの、マジでね名曲しかないんですよ。もう本当にさ、本当にさ、追い風トラベラーズ、アニソンめっちゃ好きなんですよ。夢を手に戻れる場所もない日々を、しかもこれ瀬戸利の最後だったんですよ。これを最後に持ってくるの、歌い出しやばくない？歌い出しが可愛い、リリー、星川リリーちゃんですね。可愛い可愛い。でリベンジが一番好き、じゃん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 、わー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 、たとえ口目のない戦いでも、目覚めリターナドライブイン鳥、なんか本当によくてね、大河が共に泣いてくれ、風の強い日は嫌いか、ぶっちゃけて For You やばくない、花澤香菜さんやばくない。いいな、音漏れちょっと聞いたけどなかなか爆音で楽しそうでした。なんかファンの人がね、爆音そのね音漏れを聞けたよっていうのをトーク会でめっちゃ報告してくれて、いいなーって思ってた私は。みんなゾンビランドサガとゾンビランドサガリベンジまだ見てない人見てください、見て、で映画化もね、トーク会中に映画化決まったんですよ、発表になったんですよ。でも真剣に泣きそうになった、嬉しくて。ずっと音漏れ参戦してたのっていいな、なんか私の楽屋には聞こえなかったんだけど、いいな音漏れ。それを見たら私と語ろう、マジで語ろう。熱くなれ、蘇れ、あだわなネクロマンシー、トッコダンスね、サガジ編。いいよね、マジ歌うまいんだよみんな、本当に歌がうまくて大好きです。ちょっとマジでライブ見たい、見ようこの後。でも明日のそのラジオ収録に向けて喋ることも考えなきゃいけないから時間がない。時間がないぜ、頑張るぜ。お、ありがとう花束、ありがとう。そうだよ、あのアイドルが出てきてね歌って踊ってくれるよ。タンタタタンタラララタララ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 ラタンタンタルンタルンタタルンタルン。お、ファイトが飛んできた、ファイト頑張って明日からも。そうなんです、共演するのが夢です。ちょっともうハートだ、ありがとう。面白い、デスおじさんね、ぐるぐるかって言ったら目覚めリターンの流れるから、じゃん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 。何これ、そういえば明日就職の一次面接頑張れって言ってくれませんでしょうか、だって頑張れ
イエイ、頑張って、応援してるよ。ちょっとさ、じゃあ10時半になったら切るね。バラン、バランおいで、バラン。来ない、来ないですね。危ないかな。見てみんな、バランだよ。あ、嫌がってる。バランです、バランです、バランだよって。ほら、あ、かわいいね。漏れてるよ今日。君、君かわいいね。あ、逃げられた。かわいい。なんか最近バロンが可愛くてさ、バロンって可愛いよね。バロンって可愛すぎるよね。可愛い。バロン可愛い。可愛い。お母さんが連れてきてくれて。可愛い。映画化があるから次もライブがあるはず。あるかな。私はもうそのフランシュシュのライブに行くのが夢。あ、タエちゃんね。そう、タエちゃん、タエちゃんが今回のライブは可愛いよね。伝説の山田タエ。ちょっと丸くないかってバロン言われてるよ。気づきました？まん丸なんですよ、うちの猫。あー、いいな。なんかライブってさ、その SKE として出演することはあるんだけど、自分が何かアーティストのライブに行くっていうことが人生でなくて。そうなんですよ、参戦したことがない、どこにも。だからそのお客さんとして見学とかはあるよ。6期生さんとゼップとか見に行ったし。だからね、一回ちょっと参戦する側になってみたいですね。あと2分で終わる。あと2分で終わるよ。みんな、ライブがたくさん決まってるので随時チェックよろしくお願いします。あとはそう、1じゃないよのお便りと、あとはね、現地でトーク会がね受付中なので、皆さんよかったら来てください。でちょっとここだけの話、11月、なんか完売してるとこあるよね。嬉しかった、見たけど。ありがとうございます。11月20日かなが多分完売してた気がする。うん、だけど違う。11月、どこだっけ。ミュウを見る。ミュウも見るのにログインしなきゃ見れない。あ、見て、みんな自分から来てくれた。見て、かわいい、かわいい、似てるね、なんかかわいい。にゃんにゃん猫、にゃんにゃん猫猫、ちょっとちょっと、にゃんにゃん猫猫かわちい。え、20日完売してるよね、やっぱり。嬉しい、ありがとうございます。楽しみにしております。ありがとう。ちょっと見れない。違う、ちょっと、全然30分になっても終わらないっていうね。
ちょっと待ってね、見たい。20が完売で21がまだあるのか。あ、すごい、21も1個完売してる、すごい。あ、え、21は3度制なんだ私。あ、そうなんだ。21みんな来た方がいいですよ、ここだけの話。ちょっとまだ言えてないけど、あの普通じゃない、なんていうの、普通じゃないなんていうんだろう、あの普通な、なんていうんだろうね、あのお楽しみにって感じなんで、ちょっとまだね言えないんだけど、21はまあ取っといた方がいいよってやつなので、ここだけの話ね。やばくないよ、普通普通普通っていうか、まあまあ何を着るかなといった感じですね。あ、決まってるけどね、着るものは決まってるけど、ちょっとまだ言えないので、取っといた方がいいよっていうお知らせでした。すいませんね、あやふやで。21は埼玉だっけ。そう、楽しみにしててください。ではそろそろ終わります。バイバーイ。そう、匂わせしとくわ。そう、21日はまあなんかみんなが喜んでくれそうだなって思ってるから、楽しみにしててください。ではみんなバイバーイ。バイバーイ、見てくれてありがとうございました。バイバーイ、またねー。